1は3、3-1は2、2-1。一番下やね。こからはい。3たす2は5、4たす2は6、7たす2は10、8たす2は10、9たす2は11、なるほどね。はい、終わり。6、7-2は5、4、5-2は3、4-2は2、3-2は1、2-2は0。はい、オッケー。できた。これあったな。あった？ゆり。ゆりってお花。馬。ねえ、これ捕まえ。絵の具。難しそうだな。同じ数を線でつなぎましょう。上と下ね。こっちから。こっちから。1、2、3。もう一回一人で書いてみる。一人でもう書いてみる。でも、見かけたね。もう一回書いてみ。み？うん。どれで？何？書いたのどこだ？さっきみ書いたところどこだ？